ていうか男子も向き合うのって得意ですか？男子ですか？あ、よく目すごい見るねって言われます。うん、だから向き合ってんだと思います。カウンターよりテーブルの方が好き。私はカウンターが好きですね。しかも同じくカウンターだとどっちかにニキビとかできた時に、うん、こっちにできちゃったら絶対にこっち側を座ろうってします。シシュ早くついてこうしたらこれニキビじゃない方の顔を見せる。ニキビできる急に。私なんか中学生みたいな感じで大きいのがポンってできちゃうんですけど。じゃあ42歳の私が32歳の、はい、あ、もう33歳になる。33だ、太陽が。いいですね。私まさに太陽大好きで、はい、私はもう二度と33歳戻りたくないです。え、やだやだやだ。だからこそもう自分の好きなように生きてほしいです。今を大切に。はい、はい、今偉そうなこと言えないけど、いえいえ、もう私はいろんなことに遭い、ちょっとぶれました。33歳、そういう時期もありますよね。はい、でもメアリーは大丈夫だと思います。はい、そうですね、うん、なんかメアリーは大丈夫、うん、そういういい先輩とか見守ってくれてる人がいるとぶれそうになってもぶれないんですよね。うんうんうん、あの人だったらどうするだろうとか考えることができるんで。しかもメアリーもしダメになりそうな時はすぐに早期発見、早期治療、すべて、はい、何事も精神的にも、はい、だからそう思います。自分で抱えないことが一番かなと思います。マキリさん抱えそうですもんね。私は抱えるというより人に話す暇がないわかるそして結局自分で解決しようって気になってるから、うん、解決してから話しちゃうんですよね。そう、わかります。だから大変なんです、はい、でもメアリーは大丈夫。私もそうです、うん、私もいろいろだから自分でかかりすぎて、うんうん、まあ、そういう意味でこう体に負担かけちゃったんで、うん、あ、ちゃんとなんかこう甘えたり抜くとこ抜こうって26の時に思ったので。26ですよいや、そうだ、その時に。でも甘えるって大事、うん、でもなんかその私はいろいろこう体調崩しちゃったとかに、久々に園山行った時に、うん、なんかその前に牧江さんにメールしてたんですよ。あ、実は最近ちょっと体調崩してて、って園山に行って、そしたら牧江さんが誕生日でもないのにデザートプレート出してくれたんですよ。そしたらそのデザートプレートによく頑張ったねって書いてあって、本当にもう泣くか、泣いたの泣くかと思いましたね。最近そのカメラロール振り返ってたらそれが出てきて、これめちゃくちゃいい写真と思って。何年前？それだから26か29どっちかなんで、うん、3、4年前。あ、じゃあ今のお店になってからなのか。よく頑張ったねってプレート出してくれ、出してもらったの初めてでした。だってよく頑張ってたので本当に。私はマキエさんはその喋るの苦手って言いますが、はい、苦手かもしれませんが、あんまり喋ってなかったりもしましたが、いつもその山に行ってご飯から伝わってました。私のことを大切に思ってくれてるっていうのがすごく美味しくて温かくて、玉ねぎがすっごい辛い努力はしましょう、お互い、はい、より良くなるために。やっぱり努力に勝る天才なしだと思ってるので。うん、うん、おいしい。すごい食べちゃった。おいしい、お、ね、本当なんかでもこれすっごいヘルシーなのでいいですね、うん、酵素玄米だし、うん、酵素玄米もう2人でこれしか食べてない。そうですよね、だってあんなに余ってますもんね、うん、なんでこんなにお腹いっぱいに、ね、すごいボリューミーに見えます、うん、あ、自分で作って自分で食べちゃいましたよ。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。美味しかった。よかった。うん、よかった。これちゃんとなんとか覚えて。
簡単でしょ。でもそうですね、私がやってたことは簡単でしたが、こう見てない間にこう真剣さんのいろんな技が入ってるんで。ああ愛情ですから、本当に作ってあげたいと思う人が出たらきっとすぐに美味しいのは作れますよ。あら、はい、わかりました、うん。この番組では最後に何かあるんですか？どうぞ。あの、私は知ら、私が知ってるんですか？私知らない方がいいですよね。今から食の後は書道ですね、はい、食の後は書道、姿勢がまたピシッと伸びる感じ。書道やるんですか？そうです、花嫁修行の一つでございます。そうなんですか。はい、今回の、はい、正義の味方 YouTube に出た全体のざっくりした感じで自分にこう思い浮かんだ言葉を、思い浮かんだ言葉、はい、うん、書いていただければと思います。はい、でも何もかまだ浮かばない、どうしよう。頭が痛いとかそう、頭が頭痛です。頭痛が痛い、気が熱いんじゃないの今日。気持ちが熱い。あ、かっこいいじゃないですか。気圧、あ、いいですね、うん、もう私こっから分かんないですからね、習字マジで。ちょっとこう先を習字、はい、いつぶりですか？小学生の時にちょっと中学生でも休みまくってたんで習字は。いいと思います。気が熱いってかっこいいな。いきますよ。やっぱり正義の味方っぽい。でも書き方分かるから、これはい、心身、はい、いいと思います。これでまたダイエット。これ1回でいけるんですか？いや、これで1回。これ1個1個書いてたら分かんなくなりそうですね、うん、漢字が。確かに、今そう言われたら。え、ちょっと漢字が分かんなくなってきた。え、ごめん。ちょっと横に置きましょうか。いや、大丈夫です。あと1本いけばいいですよね。一応書いておこうか。あ、スレスレ。待って、入るかな。気にしもう一文字入るかしら。気が熱いってどの熱い？え、あのあれです、書きます。ちょっともっと欲しかったです。もうこれなぞったらダメですか？大丈夫。あ、いいじゃないですか。ここが欲しいですけど。ああ、まあまあまあ、それも味味です。どっちにします？目か、え、もう一個のピカツイ方、岸田向き。岸田向き？そんなん書く？書かない。書かないですか？それにしてください。じゃあ、その一文字で。あれ、あれ、米？米？あの、あれって意味なんですか？気持ちの気とそんな感じ。ちょっと待って、それは。ちょっとやっぱりあの、ちょっと俗っぽくなっちゃうんで、やめます。すみません。失礼しよう。え、気。なんでこんなにスレスレなんですか？この。え、これ、その字に見えなくなってきちゃった。気？もう新しい漢字作っちゃっていいですか？私自分の漢字も間違えちゃったから、この間。やばい、間違えた。あ、これか。入るかな。本当だ、木って書いてある。あれ、あ、木っていい字。一位の人はなぜ木を学ぶのか。あの米の、それにする。もう一個。超斜めになりますよ、米にするなら。もう一枚で書く。それにする。これ書きますよ、はい、いいじゃないですか。読み上げましょうか。で、あれだ、オーラ。いいですね。一流の方がテーマにしている、気を生かす、あ、気が滞ってるかもって書いてる間にメアリーちゃんは書いてる。なるほどね、成功の秘訣は気にあり。やば、大丈夫かな、まあいいや。すぐまあいいやつ。名前書くんですか？あの、何枚でも大丈夫。あ、名前ね、何枚書くんですかって。名前左に書くんですか？はい、どこでも右でも。私最近細い筆がいいですか？はい、いいです。それとももう一枚の紙に名前書く。あ、いいです、いいです。いいですか？わかりました。あ、木か、何にしようかな。木、メアリーにしましょう。はい、そうですね。
ったな、大丈夫かな、うん、勢いがありますね、はい、これでもこれ書いてる時って集中したり、はい、どっかいろんなところに、力が入ってるから、はい、これでまたダイエットの一つですよ。習字ダイエット、そうそうです、素晴らしい、習字書道ダイエット、書きました。気圧です。今日はね、朝から気圧を感じてて、はい、ちょっと頭痛だったんですけど、なるほど、それはきっとこの気が熱かったんですね、メアリー。私の気が楽しみで、なるほど、そうで、マキエさんと熱い話もでき、気が熱くなりましたし、いや、もっと話したいこといっぱいあったんだけど、あと美味しいご飯食べるとやっぱり暖かくなりますよね。今体も気も、口の中が玉ねぎです。そうだから今熱持ってます、私の気は、ね、パワーは、はい、気が熱い、神経を集中して私のテーマ、これしかないな。1秒で考えました。お、もう見ていいですか。じゃらん。メアリ。メアリ。わあ、めでたいのね。目がある。綺麗な字。目。すごく。アリ。めちゃくちゃ良くないですか。今日からこれにする？でも私お母さんに、うん、その私ちょっとかいあのメアリージュンですごいいじられて、うん、嫌だとか名前改名したいって、中学生の時言ったことあって、うん、何がいいのって言われて、高梨愛ちゃんがいいって言って、お愛が入ってる。でもメアリーで本当はここにジュンっていう純粋のジュンを書こうとしたら書けなかった。そう、すごい、こんな当て字初めてです。本当？明日からこれどうですか？マネージャーさん、高橋メアリーで、本当はジュンがここに書きたかったけど、でもこれもいい気がする。いい、どうだろう、綺麗、どうでしょう、ね、すごいですね、これいいですね、うん、あのあパスポートだからこれ、あ、いいですね、あのなんかよく観光客用になんかいろいろハンコとかあるじゃないですか、はい、観光客用、なんかその当て字のこう漢字で、あ、こう私でこう今までケイトとか、え、メアリージュンって漢字で書いたことはない。書いてもらったこととか考えてもらったことはある、遊びでありますけど、どうしてもいかつくなるんですよ、メアリーが3文字になる。え、私も3文字です、いかつい、あの 目が出る目に、アジアの、え、絶対こっちがあると思う、だからいかつくなるんですよ、これがいい、だって愛があるって。だから韓国、だからメアリーさんっていう外国の方が来ても、うん、こっちの当て字の方がいいですね、ハンコとか。もちろん、でももったいないから自分だけで。いいですね。はい。ジュンっていうのは、いいな。もう一枚で書いておこうか。もう一枚版。綺麗。書いてみますね、どっちがいいか。このぐらいちっちゃくないとダメなんだ。このぐらいで。すごい。あ、でも糸編のジュン難しいな。大西ジュンになりたくないか、うち、その人、そっちですね、綺麗、でもそっか、ちょっとウルオンも書いてみようか、じゃあウルオンと、なんか昔ファミレスでバイトしてる時、はい、ジュンにこうって書いて、うん、高橋純子でやってました。なんでなんか目立っちゃうから、あ、店長さんが、もうでもどっちにせよ目立つと思うけど、まあ、過去はいい思い出として、いい思い出です、はい、未来が過去を作ってるから、だから過去があるんですよ。これで潤う、潤うか、こう、わ、綺麗、3000円するので、おう、おうですかね、うわ、綺麗、あ、私男の子みたいかっこいい、こっちの方が男子っぽいけど、かっこいい、どっちがいいですかね、こっちも、でもこのメアリもメアリ綺麗ですね、うん、これ捨てがたい、これもう見た人お店の名前にしちゃうんじゃないですか、なんか良さそう、これ商標取ってかない、取ってください、いくら5万ぐらいかな、出すのね、出すのに5万です。なんか久々に寂しさを感じました。私寂しいっていうことがなくて、そうですよね、うん、一人が乗って
なんかやけに寂しくなってきちゃったんです。それだけ楽しかったってことですか。うん、はい、でもプライベートで会いましょう、すごい会ってますもんね。週毎週週5ぐらい会ってましたよね最近。確かに会いましょう、本当夢でも会いましょう、夢でも。なんかそんな番組昔あった気がする。あのこの16年間、また17年、18年、はい、30年、50年先、お互いよぼよぼのおばあちゃんになっても縁側でこう縁側でお茶飲みながら食べながら昔話をして、ああこんな日があったねと今日を振り返られたらいいなと思います、はいはい、そしてこれからもキラキラ輝いて、いつも勝負しながら潤っててください。あ、潤います。はい、ありがとうございます。今日ありがとうございます。これでよかったです。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。